えらなんかもうキャンプ終わった感があるよめちゃめちゃ偉かった。なんなんこの偉さ。暑い。えら今から本番やけどめっちゃ偉い積み込むだけで。めっちゃ暑い。もうめっちゃ汗だくなんやけど。もう今回は余裕やなっつって遅いあ、3倍にしなあかん。終わってる。偉い。めちゃくちゃ暑いなほんで。暑いな。やばい。寒いからチェックインできあかん。5時までに行かないと大ピンチや。これテント忘れたら笑えるよな車中泊めっちゃ頑張って運んでテントなんかテントは入れたわ。なんとテント立てるポールもちゃんとそう今ポールを考えとった。いやいっぱい入れた気がする肝心のポールがなかったし。嫌やねテント立ててから乾杯の方がいいな。これ2回やらなあかんか分からないめっちゃ良かったんちゃうの。あ、ちょっとこれ桜ちゃうから。接客しろよ。映画の後の友達が本当にお客さんやすごいな。2ヶ月ぐらい前やろ来たん。よく覚えてる顔ね。覚えとるですごいよな。さすが接客業している方は違うな。2回目ですか。ガチ2回目やな。 ETC カードが挿入されていません。1話ぐらい顔覚えときまい人の顔覚えようとせえへんな。まだ桜が少しあるみたいなこと言うあったよそこに。から、狭いのが嫌なんかな。うわめっちゃ怖い。うわ2回目やな。わかるもん躊躇なくこっち行くわな怖い。もうめっちゃ怖いここ。本当に怖い。あこれ前から怖いたらもうマジ無理やけどもう悪いけど下がってって、俺もうバックは無理やとこんなとこ。コテージの123もなんかちょっとちょぼちゃぶっとる。超怖い。チャボチャボが。
あーちょっとどっちがそんなことしたらいいから。もう何が。もうどうしたらいいのこれ。どうしたらいいの。ここで？あ、開いた。なんかついてるよ。なんか食べとる。お父さん。なんかついてんのって食べとった。しばらく遊べるかも。
出たら火を置いといてそんな感じだ。これなんだ？ないよ。これ全部ついとんもんな、でもな。ここは浮いてる、こっちが熱いところ大丈夫だよ。どっちもいいこれ。これがついてるやん。これが標準装備ですよ。標準のやつ。ネチネチっていうか、ザラザラするか、あんまりそういったら好きくないと。肌触りが。このままのがええかも。うん。これついとるわ。これいらんかもかな。ここに一応なんかスマホとか入れれるね。置いてくる。こういう重たい。ついたよな。ついとるついとる。これさ、これあれ？こっちさ、大きすぎる？その入れもいらんだんじゃ。なあ、うん。まあでもなんとかついとんなん色ついとんな。
れ反対？どっちが反対だよ。反対っぽない？うんなんかコード気がする。そうやね。多分。うん。もっと。あとは時間が解決してくれるはず。俺だけ？入った。って言われたから。なんか良くなったんじゃない？よいしょ。おお。いいな。よし。いいじゃないですか。
殻が入ったかも。ベーコンのだしが出て、そしてベーコンの焦げたやつがこのチャーハンにすごい吸い込む。初穴初穴が開いた。OK ってこと